曇るすれ。なんだこれ。じゃちょっとぐらい汗かかないと。いや、それとタオルとは関係ない。確かに。あ、涼しい。日が照ると暑いね、やっぱりね。うん、しょうがないけど。さっき来てた時すごい暑かったですよね、うん、俺知らないけどさ、車で結構登ってんの、ここまで登ってます。あ、登ってんだ。だってあそこ鳥居、この下ですよ、ね、あ、じゃなくて鳥居までで結構登ってる、涼しいからさ。あ、鳥居まで登ってるじゃん、うん、ずっと登ってるの。いや、多分ここでもう 1000m ぐらいあるんじゃないの。800m はあるんじゃない、うん、三条さんのなくしたフロートレックがあればわかんない。ここからだったらもっとわかる。あれだよ、あれあれあれか。あれが 1900m ぐらいあるんでしょ。1000m だとしてもっとありそうだよ。 800m ってことないだろう。何ここが、あの4時間じゃ登れないなこれ。うん、月山までの一応ルートあるらしい。でもハイキング用じゃねえや、登山用じゃなくて、修験者用の。いや、本物じゃないと無理です、うん、あの5メーターぐらい跳躍できる人たちが登るところ5メーターずつだったら20回飛んだら100メーターありますから。ああ、400回飛んだら2000メーターいきますね。ぴょんぴょんは飛べないからね。あの猫のようにこう狙いを定めてみる。また資源道の極めた猫とかいるかもしれないですね。こう尻尾がこうゆらゆらしてて、こうピタッと止まった瞬間にシュッてにゃ呼吸取ってる。にゃまた最近は登れる猫が減って、これが促進成仏されたお猫様ですって。腹減ったにゃ。あれ入る時のお払いは俺らの払いを世の中の汚れを落としてけってことだよね、あれ。まあでもそれは結局そのまま帰るんだから、まあ自分の払いと神域へ汚れを持ち込まないっていう一緒のことなんじゃない。ああ、いや、ここのご神体、あんなに登れるご神体はないですよね、うん、火山、うん、何年ぶりに来たか全然忘れてた。こんにちは。格好してあのご神体までで帰ってきたからね、うん、ただ今から4時間、そうか、帰ってこれかギリギリか。でも上に山荘とかあんのかな。新潟から来たんですみたいな。鈍化修験。でも今の人山登りを主体にやってるとは思えないほどいい年良かったっす。今ああいうデートいや、山に行く彼女作りゃいい、うん、作りゃいい。今山ガール流行りですから。釣りガール、あ、釣りガールも流行ってます。釣りガール流行ってます。やってるしかも一応釣りガール昨日テレビやってます。あ、それいいじゃん。いやでもあれね、メーカーがやっぱ女の子やらないとブームつか、あ、層が広がらないんで一生懸命今取り組んで。釣りガールも磯はあんまりやってないよね。いや、やらねえよな。テレビ見てるとほら磯に出てる女の子がいるじゃん。あ、いるけど、でも小松巻いてる女の子あんまり見たことない。かなり釣りやる中でも磯に出てくるような女の子かなりエリートですよ。親父に子供の頃が仕込む。釣れた、釣れたとかってやるのは見ますよね、うん、あんなんはな。あとリール、うん、あ、ルアーか、ルアーのやつ。この辺いっぱい水が湧いて、こう湿地帯みたいな水が湧いてたじゃん、この辺で。そうだけど、温室内かもしれない。色がついてるところが、うん、あれも背高いけど、うん、こっちが高いか。あ、でもガッサンってあれ、あの奥側かもね。ああ、のまだ奥があるのか。 あれ4時間で行けないよ。いや、だから健脚向きでしょ、うん、あ、だからそれこそ飛ぶように走れる修験僧向きの人。会話聞いてると最近2人飛びで行けるようになったとか。あれえ、いや、あの奥にも高いのあるねって。あれがチケッサン、ガッサンで、うん、あ、あれがガッサンで、これが多分あのこうなんだっけ、あ、
湯殿山、湯殿山、ただどっかに羽黒山っていうのもあるんですけど、ああ3つあるんだっけ、下馬山山、下馬山山、これなんかさ、さっきバスの高さから見たらさ、これ全部水使ってんじゃねえかと思うぐらい、おお、ジャージャー出てますね。あ、ショートカット、何、水足つけたくなった、いやじゃなくてほら、あ、なんか生えてるじゃん足みたいなの、うん、これ全部さ、そこ湿地帯なんじゃないか、あ確かに、でも湿地になってんじゃない、ね、しかもともとここ沢の川があったんで、え、あそうなの、いや川流れてんじゃん、なんかあっちはなかったっけ、ああさ、下の方じゃない、このあれさっきのとこ川なかったっけ、あったあった渡ってきた、ただこの流れはやっぱ遅いな、もともと遅い流れなんじゃない、うん、まあ最近雨降ったからこれだけじゃあじゃあ流れてたでしょう、ね、でもここの谷だいぶ深そうじゃん、それこそ、うん、ガッサンの麓まであるんだから、これこれ皆さん、でもこれ色見たらさ、うん、同じものがずっと流れてる、やっぱりあそこだけじゃなくて温泉出てるとこいっぱいあるじゃない、うん、そういう意味ではご神体になってないだけど、うんうん、あんな綺麗に岩として上からポコポコ出てるっていうあれが良かったんじゃないかな、いやあれだったら私もご神体にします、あれ穴掘らずに自然に出てきたのかな、いやこれ1200年前からですからね、かなり1200年前からすごいことやってるってことになってる、でもまあね、刀みたいな鉄あれば掘れるでしょうね、ゆっくりでも、ただその下に湯湧いてるかどうかわからんからな、200年かけて掘って出ませんでしょ、沸かしてますって平安の湯から掘って、確かにこれ登る湯は辛かったかもしれないですね、うん、最初はいいけど、うん、でもその三条さん、三条さんここでね、こっちに移動なんです、これ歩道が子供みたいな、ここか、ここ切るか、確かにその割にもあのアベック爽やかな笑顔でしたね、うん、あんなしんどい目にしても爽やかになれるような体が欲しいです、うん、しかもあのこんにちはと登山者のマナーを忘れない余裕でも汗かいてなかったですよ、あんまり、はあ、あの女の人もマジで女の人でかかったですね、体、うん、背高かったですね、うん、男の人じゃね、いや男の人もでかかったですけど女の人しっかりしてましたよね、女の人に見えるだけじゃない、あれ岩田さんだったらまたゲイだよゲイって言ってるよいい滝ですね、これもご神体にできそうですね、うん、多いよこれ。多い多い多い。でここも落ちてるからいっぱい落ちてますね。正直温泉、かけ流しの温泉絶対できるよね。いやあれでも水、あれ湯じゃないでしょ。いやだってあの色見てよ。いやじゃあ一回触ってみましょう。うん、これ湯だったら驚きます。出て。あれはお湯が入れるご神体なんだな伊達じゃない、まあでも混じってんのは混じってるでしょうね、今回岩が削られてるんで中のそういう温められたお湯みたいなのが出るんでしょうね、おあそこだけあったかいってことは、あそこだけ木があるってことだ、すげえ、あ護岸工事、あバス来た、最悪だ。ここもでもなんか綺麗な感じですね。わさびだ。こっちは。さっき2代目のバス、すげえ人こっそり乗っててさ。あのさっきので良かったよ。あの靴脱いでるところって混雑しそうだったもん。確かに。やっぱりここあのそういう観光メッカなんですね。こっちでもいるし。そう
ょっと早めに飯食ってよかったですね。しかし、バスの人から見たら私は修験道者に見えるんでしょうね。いや、カメラ持ってる修験道になりませんか。修験道って鍛えた山岳専用のカメラファンかもしれないじゃん。あ、カメラファンじゃなくてドキュメンタリーなんですよ。あ、今度ね、次の、 あの歩く会には持っていくと思うんですよ。この矢印みたいなやつあるじゃん、あの本当に業務用に使ってるやつで、こういう矢印みたいなのしかない、揺れないためのあ、そういうとこがあるんだ、うん、これをこう揺らすジャイロみたいになってる、そうそうそう、うん、買ったの、買いました。次回スタビライザー投入しますよ。歩いたぐらいでは揺れないんだ。いやいや、でもなんかそんな、なんか矢印みたいになってんだって。矢印、矢印ってこう下に対してこうなるやつだよね、うん、これ上の釣りじゃないんだ。なんかね、こういう弓形になってましたね。で、弓形になっててこういう風に、だから揺れても緩やかにしか揺れないんで、カクカク揺れない。で、しかもそれ手ブレ補正入ってるから、うん、ほとんど最強いったんじゃない、うん、このテレビドラマじゃなくてテレビドキュメントリー、あの世界街歩きみたいな映像になります。あの、どうもこんにちはみたいな。今日は何をされてるんですか。おじさんペンキ塗ってるんだ。忙しいからどっか行けよって向こうで言ってんだけど、あ、どうもありがとうとか言って。俺なんかあの作家が一緒じゃないかと思うんだけど、うん、あのくもじいのあれと被るところがあるんだけど、くもじいってね、東京12チャンネルで、うん、こう空飛ばすラジコンのあれでずっと撮って、下を覗くやつで、くもみちゃんとくもじいがナビゲーターなのよ、うん、これはなんとかだねみたいな。じじいが戻しになる。そうです。いや、まあそういうの多いですね。あの森蔵ピッコロみたいなもんでしょ。今回くもじいあれですよ、高崎対前橋かな。ああ、あのね、何曜日だか、火曜日だっけあれ。あれ面白いよ、民放の番組だけど。いかにも金かけないテレ東の作りそうな。あれ結構視聴率高いんだよ、うん、あれはなんで飛んでるの、あの飛行船。じゃあラジコンだと思うよ。ラジコンでやってんの。飛行船よりはだってスピードずっと速いもんね。じゃあセスナかな。スーッていく。いや、だからセスナの金かけないって。いや、テレビ局でセスナぐらいチャッパできるでしょ。ヘリじゃないな、それか。パラグライダーにエンジンつけてるやつかも。いや、あんなまで街の上飛んだら怒られるよ。あ、じゃあラジコンもあれが欲しいな。いや、ラジコンも怒られるよ、これ。やっぱり飛行船が一番あるんじゃん。あ、飛行船かもしれない、うん、飛行船のパイロットとかやってたけど、結構今日はここの街を10時間流してくれとか言われるんですよね。おー、ああ、それ広告のやつな、うん、これ行き30分で行けたよ。今まだ15分経ってない。倍かけりゃいいんだ。さすが見客である。もう一回登ろうか。あれなんだ、おお、あんなとこに滝が。あそこにも滝が、滝のオンパレードってやる。
ミステリースポット？何キロあんだよ。でこっからこう出ると鳥居が見える。ああ。いいアングルです。あ、裏から出る。チャラチャラチャラ。最後は鳥居くぐりますか。これやっぱり200でかいですね。確かにでかいっすね。休みどこの話じゃない。が合うぐらいの手の高さの人っていう。ああ、大だらぼっちですね。わかります。ここ泊まれるんですね。あ、本当だ。宿泊できます。ああ、ここでもよかったけど。いや。これ飲みに出るの大変じゃん。いや、うちはちょっとお酒はちょっとっていう、おむきしかありませんので。基礎もでかいっすね、基礎と私。靖国とかこの両端の支えいらないもんね。こう風強いんじゃない。あ、山だから すごい旋風吹くんじゃない。宮島があれば波で現れるからあるんだけど、これ木じゃないもんね。あんまでっかい木ないでしょ。コンクリートか。うん、鉄骨かコンクリート。いや、いかにも木でさ、石みたいに壁入ってるよ。ああ、いや、そこまでそういうギミックなんでしょ。あのくさびでも普通の家の柱よりだいぶでかいっすよ。ギミックですよ、明らかに。いや、本物のコンクリートのくさびなんですみたいな。データラボってガンガン言ってる。これでも照明装備もあるんで、夜はライトアップですね。終わりでや。そこにいて俺がこっちから回し合う。いやいやいや。